かんな、もしかしたらさ火がもうあかんかもしれん、足らんかも。ほんま。神経臭いです。垂れ流しとくね。え、いテレビ。い感じになってきました。やったー。これは2人で頑張って食べましょう。なんてね。なんてね。もうちょっと焦げなんか年輪みたいにならんやんな。風持ってきたらな、うわーっていくね。貝がうん。うん。とか風はやったらあかんじ地味に。地味。この辺がまだつくはずだから。こここの辺。うん。そうだわ。そしたら何が欲しいの？あれ、はい。あ、持ってったんか。何を？卓上に網と缶。砂、この灰と炭をこうやって分ける作業をするのに多分持って行ってるから、軽トラに乗ってるのか、はたまた置いてきたか。めっちゃいい感じと思うんだけど。そんな怖いことせんで。そういやいや、あかんわ。黒くなったね。黒くなった。うん。ほら、あんまや。せっかくいい感じだった今ちょっとだけ焼き上がった。湯やってていいよ。火が立たん、ほこりが立たんように。もう少し一箇所に集める？ああ、分散しすぎかもしれない。ていうか逆にこの上に乗っける？剣。ちょっと上に上げるよ。ちょっとね。ちょっと寄せるよ。ちょっとごめんね。で、寄せた方が温度も上がるし。ごめんね。いいね。ほら、来た来た。やりにくい？大丈夫？いや、大丈夫。大丈夫？だってさ、普通にバームクーヘンやってるのって火立ってないじゃんな。置き火みたいになってるよ。そうそう、電気のやつでさ、やってることが多いじゃん。なんかさ、キンプリさ、キンプリ、はいはい、ジャニーズ。3人辞めんねんな。みたいやね。
ジャニーズ今も最悪なんじゃない？うんだってタッキーだったっけ、誰か社長やってた子、あの子もいるでしょ。うん。なんかトップが変わらんと無理だわ。うん。何のために社長になってお飾りで次は命がなんねんな社長に、あの子は多分言いなりになるでしょう。だからちょうどいいねでだって少年隊の東山君はどうなったの？まあそのまま残ってるけど、でももうそれ上には立たないよあの人は。そっか。ああいう真面目で頑固一徹な人がね入ってくるといいだろうね。だいぶ疲れてきた。そっちの方が大変だと思う。そう？なんか嬉しくない？でかくなってきたもんだって。どや。焦げちゃった。わあ。ごめんなさい。いや全然いいよ全然いいよ。でもこれで生地がだんだん厚くなってきたから、枯れるのもマシかなとか思っちゃうけど、だってさっきのやつ垂れてないの。1箇所2箇所ぐらいだもん。あそう、ほらここ叩いてるだけだもん。大丈夫？寒くない？全然寒くない暑い。めっちゃいい。